小松純也、戦国島流し、地獄編、日本シリーズ編。一つ目、一般的な島流しのルール、2個のサイコロで決めた場所から、交通費の10倍のポイントを稼ぎ、高田の馬場か、川越まで帰ってくる。二つ目、ストリートレース、高田の馬場を呼び、川越から目的地まで一定の期間で稼いだポイント 10% 分だけ交通費を使える。今回の旅はストリートレース方式で行われます。赤いところはその2つの旅で今まで小松純也が歌った場所です。第14話、小松純也、別府で再び制しろと言って相手やし、清志郎の婚約者を萌え萌えさせる。よいしょ。はい、とうとうですね、今年最後の旅に旅立ちます。最初の目的地は神戸、でその後博多行って、別府で清志郎さんと会ってご飯食べて、そのままとんぼ返りして博多で、博多でとりあえず18キップ分稼いだらまた神戸で、神戸で年越ししようと思ってます。なんだっけ、そうだそう、まあとりあえずまあそんな感じで、あと残り18万円ぐらいでとりあえず50万円達成。一応あの会社から与えられたノルマは100万円だったんだけど、僕の目標は 50% です。もう100万円いくわけないだろバカ野郎で来年はやりたいね。100万、不可能な数字ではないよね。そうってことで、今日はこれからのんびり、向こうに着くの8時半ぐらいです。まあめっちゃしんどいけど頑張ります。はい、ただいま8時過ぎぐらいで、神戸着きました。三宮駅です。これからこの間の東急ハンズに向かいたいと思います。めっちゃ疲れてるな。いや9時間ずっと電車乗ってたからね。でなんかまだ標準語に慣れてなくてですね、まだ全然あの関東弁で喋っております。ではまたそんな感じで、まあ、風の具合ちょっと悪いかもでもまあ今朝ちょっと心配事があったのが、さっきちょっと連絡来て安心できそうって感じだったんでちょっとホッとしましたが、まあ今日頑張って、なんとか一晩で博多来たいと思います。2万3700円だね。そしたらね、頑張ります。はい、おはようございますということで、今日が12月の23日天皇陛下の誕生日です。なんだっけ、今日は神戸あんまりね良くなかったな。なんか一生懸命頑張ったんだけど割と通報が多くて、で1万2500円だったんでほぼジャストね。であと18切符まで1万1200円か。今日1万1200円やって、とりあえず行きたいと思います。でとりあえず博多に着いて博多で歌ったら、そこで一旦、小休止でまた別府行って生産に会ってきますということで、これから、洗濯終わったんで、クアハウスさんでちょっと仮眠取らせてもらいます。はい、神戸から長々電車乗ってやっとゆっくりできてご飯10分ぐらいで食べてきました。ただいま岩国、広島と、山口の間ぐらいです。まあ、1時半に下関行きの電車があって、これ3時間ぐらい乗ってるみたいで、ちょ席取りをきっちりやってですね、ゆっくり休まなきゃなと思ってます。雨がちょっとパラついてるけど、僕は僕の力を信じます。以上ね。なんかずっとサンタの格好してます。なんかもう旗から見たらね、あの18切符使ってサンタの、あのなんだろう、プレゼント配達してる人みたいに見えますけど、あの僕今仕入れ中ですじゃあまた。はい、今福岡の天神に着きました。今時間7時10分ぐらいです。これからどっか歌えそうなとこ探してきます。大きな声で喋れないんですけど、いろいろ都合がありまして、これから別府に行かないと別府に行けないという展開でした。途中でなんか気分が乗らないとか言ってわがまま言って、あ俺ダメって思ったんですけど、相変わらずいい感してます僕ということで、これから、愛する生産さんと一等しいやつが待ってる別府に行きたいと思います。うわ、風強い。別府に行きたいよ。
か、もう天神で歌うのがちょっと嫌になったから、バスの時間見ようと思ったら、バスこの時間で来ないと別府来れないってことで、今着いた。で、今、別府タワーの近くね、生産地。今、そこのね、なんかね、ロイホに生さん迎えに来てくれるらしいから、ちょっと行ってきまーす。はい、というわけで、生さんのライブを見てきて、今日はレコーディングを来た生産地でやるために別府に来てました。ほら、生産地、あれ、見える生産地。これね、この辺ね。生産地というわけで、これから博多に戻ってまた戦いに戻りたいと思います。この時に録音したものは iTunes ストアなど各種配信サイトで期間限定配信中です。ちょっと博多に戻ってきました。じゃあこれから中洲の方行って、この間の場所に行ってみようと思います。今11時半ぐらいかな。12月24日までの総ポイント352,829ポイント。12月目標まで残り647,171ポイント。小松純也は無事 50% を達成できるのか、乞うご期待。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。くれぐれも泥酔した女性とは同じ部屋に泊まらないようにね。いたしません。